今回の対戦者はこの面々だ。さあ、競争の戦列を誓う。よろしく頼む。ここに向かう。感謝の意を示す。つまんねえ授業を受けるよりこっちの方が楽しいぜ。見て。どちらに正義があるのか試すつもりですか？だったら勝負。いいんじゃねえか。どうこれもミラとクーちゃんが一緒にいるための試練ですね。それよ。そこまでよ。支配者の気持ちとくらいな。そりゃそこまでよ。夢見させてやるぜ。抱きしめてあげましょうか。どこにいようが無駄だ。警戒だな。空の彼方へ。警戒だな。叶わぬ望みだ。報いを受けろ。ここに向かう。拠点破壊させてやるぜ。ここに向かいます。ここに向かう。締めてあげましょうか。ここ嫌な感じです。おお、やべえ。はい。わかりました。自軍拠点破壊されたぞ。私はい。ここよかろう。ここに向かう。自軍刹那門が開いたぞ。それ。おお、やべえ。叶わぬ望みだ。報いを受けろ。ここに向かう。どこまでもついて嬉しいと思います。おお、やべえ。煙となって消える。ここに向かう。申し訳ない。ありがとうございます。注意しな。敵軍悠久門が開いたぞ。ここに向かう。警戒だな。わかりました。自軍警戒だな。そんな簡単に人を信じちゃダメさ。わかりました。警戒だな。わかりました。ここに向かう。自軍刹那門が開いた。面白くなってきたな。空の彼方へ。警戒だな。空の彼方へ。わかりました。つかみから遥か彼方からスランダースキル自分でみんな大丈夫。世の望みで全てを動かす。どこにいようが無駄だ。出し警戒だな。わかりました。心が寒いんだ。援護するがよい。はっ、吹雪の了解だぜ。みたいに。いい夢見させてやるぜ。感謝の意を示す。ここに向かう。ここに向かう。援護するわ。王たる世のその魔人にかなうと思うのか。敵軍拠点破壊。
なもんが開いたぞ。受け取ってもらうぜ。申し訳ね敵軍拠点破壊。え。ここは俺が行く。消えるがいい。了解だぜ。敵軍刹那門が開いたぞ。了解だぜ。必殺の時はここに向かう。自軍拠点破壊されたぞ。私はまだごめんなさい。抱きしめちゃうよ。信じる。わかりました。世の望みで全てを動かす。ここに向かう。ここに向かう。警戒だな。了解だぜ。我が巨人さん攻撃します。ここに向かいます。同感だな。下民に支配者の気持ちなどわからない。森に注意を払え。